皆さんこんにちは、ムービーサラカのサラカです。ですね、手紙がまたたくさんいただきましたのでありがとうございます。ありがとうございます。はい、ね、で一つずつ紹介していきながらやろうかなと思っております。はい、はい、じゃあ一発目お願いします。森崎さんからいただきました。はい、森崎さんありがとうございます。いっぱいいただいたんだよね。ニコチケもたくさんだし、ニコチケもね、ニコチケ空から似合いそうなニコチケもいただいてね、ありがとうございます。お手紙はよく読んでね、はい、いつも見ていただいてるそうです。はい、はい、じゃあね、早速今日はそれを使ってやっていきましょう。はい、はい、はい、じゃあお願いします。今日髪型ねずえねず今日ねず子にしてもらったんでしょ、ママに。そうあ、この間ジュエルコーデ揃ったんだよね。そう、限定チャンネルの開催中だもん。いや、普通のダイヤですよ。手に入らないコーデをゲットしちゃうんだもん。いつ出てくるんだよ。そうなんだよ、なかなか出てこないんだよ。これどうした、ダイヤにしようかな。クリームルーコーデゲットキャンペーン開催中だよ。ジュエルゴッペアリーブルーコーデゲットキャンペーン。それですよね、今やってモーリーファンタジーでやってますね。まあ出れば出たでいいだけで。マリアちゃんこれね、着てるやつ。さあ、曲が…そうですね、18年ですね。18年はちょっとダメですね。だってインフルエンサーです。ああ、そうですね、インフルエンサーがいいんだ。そう、人数ね。それから、あれ、あ、じゃあこれにしましょう。はい、これダメじゃないよね。大丈夫です、使います。大人の事情で使います。今日何で遊ぶ。どういうの。いやもうやめてください。これ土曜日の動画でそれ出してますんで。はーい。ダイヤ。マル。ダイヤ。マル。じゃ早速いただいたね。あ、じゃないや。まずはソラカのあれか。でもいただいた先にあの頭ヘアアクセ。ヘアアクセいきましょう。じゃあお願いします。あ、やっと来た、空か、ちらちゃん、やっと来た。わお、来ました来ました、ちらちゃん。ちょっとね、だいぶ過ぎてしまいましたが、やっとフルコーデ。はい、空か、一緒でございます。はい、はい、まず、リオナさんね。はい、タクリさん、そしてルーキさんを、ね、いただいたコーデこれって全部使わせて練習ね。はい、行きましょう。このフルーツこちら、みんなでライブ、よろしいですか。懐かしいね。最高にクールなライブ。かわいい。私のマイチャンネル始まるよ。もう久しぶりに聞いた。ゲームやってみた。Thank you.
クマ。スロちゃんこれの会員証。そうだね、スロが会員証これだもんね。スロちゃんの。スロクマ。じゃあ今日誰もやってなかったってことか。まだ早いからね、時間が。そのチャンネルを楽しみにしてるね。スロちゃんの髪型はさ、結構変えてないよね。変えてない、変えてない。いや、変えてもいいよ、別に。だって、たぶん初音ミク以外変えてないよ。変わんな。多分不評だな。え、ちょっと、そらちゃん、またこれに戻したい。どうぞ。いいよ。皆さん、すみませんが、戻します。お、戻します。ヘアチェンジ。目は、目は、目もいらね。怖くないこれ。猫っぽくない？これ？あ、確かに猫っぽいやん。でも目の色変え、目の色変えないとね、はい、ないから。今日待ってるわよ。ようこそ。なかなか出ないですね。これじゃない？はい。あ、持ってかけて。いいや。何ですか？緑と青のことこれでいいの？あらこれ、確かに揃ってなかった？揃ってる、多分。多分ね、白クマの耳とか。あ、これも変わってるんだ、もうすでにここで、パーシャリングで。ね。パシャ。ほら。パシャパシャ。この後ろ、ゆずるくん、後ろ向きがないんだ。ずっこいけどいいや、これで。はい、この写真でいい。これね。はい。はい、お願いします。髪型変えた。はい、今回はね、森崎さんありがとうございます。ありがとうございます。お手紙はね、いつも楽しく動画とコメント、いいね、返信ありがとうございます。はい、今回は、すごく何度もいろいろ聞いてしまって申し訳ありませんでした。こんなことないですよね。うん、同封させていただいた釣り付けは動画内で、動画外でもご自由にお使いくださいと。はい、あといろいろ書いていただいて、はい、まあ、最後に、そらかさんもそらパパさんもそしてそのママさんもご体調には十分お気をつけてお過ごしください。めっちゃ綺麗な字で書いていただいております。はい、すごいです。お前でも字が上手ですね。ありがとうございました。ありがとうございました。もういっぱいフォローフォローチケとかね、つけてね、ニコチケいただいてありがたいですね。はいはい、スミコの、そうスミコのね、そうそうスミコ、ありがとうございます。ね、ありがとうございます。ね、他の方からも実はいただいていて、まあ、今日一番最初にね、使わさせていただいたんですけど、特に順番にあれはないんでね、はい、今後ともね、いろいろな場面で使わさせていただこうかなと思います。はい、その時のね、衣装に限ってね、そう使うほろつけがいろいろある、いろいろあるから、ね、はい、やっていきましょう。はい、今、まあ、空から学校ね、鬼滅流行ってると思うけど、流行ってるよ。まあ、ねずこが一番好きなのは知ってます。今日の髪型見れば、ねずこが一番大好き。その次は誰ですか？その次、しのぶさんと、しのぶさんかな、やっぱり。おお、胡蝶しのぶさん。はい、で、3位は、かなお。おお、炭治郎はいつですか？炭治郎は、4位ぐらいかな。そうなんですか。うん、ね、うちのイラスト描いてもらってるピーチさんがね、そう、リンク下に貼っとくんですけど、そう、すごい上手に描いてるからね、ぜひ見ていただきたいなと思います。思います。はい、では最後お願いします。はい、もしこの動画がよければチャンネル登録といいねボタン、ツイッターにさせていただくのでよろしくお願いします。あとお手紙も待っています。はい、待ってます。それではせーの、お疲れ、バイバーイ。